今日の技、エアコン配管溶接。まずは冷媒を通す細い配管から。次は太い配管。太い配管だからしっかり接合。火が緑色に。すごいところで作業してる。狭い。エアコンの裏側をもっと見たい人はいいね、フォローお願いします。